頼むよ。頼むからもうこれ以上困らせないでくれよ。だったら部屋に来て。昨日教えたでしょ、1910。どうでした？え？サチエ女子と副社長、それに今の女との三角関係。サチは？あ、鮫島って男とサチエ女子も副社長のことで揉めに揉めてました。僕もなんか事件が起こりそうな予感がします。ダダをこねるなよ。ごめんなさい、困らせるつもりはないの。一緒にいたいだけ。サチエブランドの将来を決める大事な時なんだよ。学生時代からの夢が叶うかどうかの瀬戸際なんだってば。分かってくれよな。不思議ね、いつもそうやって忙しくしてるあなたが大好きだったのに。あの時会わなかった方が良かったのかしら、私たち。ごめんなさい、壊れちゃったみたい。すいません、僕も話に夢中になってて。急ぎの用事だったんでしょ。よかったら私の使って。そうですか、それじゃあお借りします。私よりチャーミングね。君はずっと可愛いよ。上手。画家になればよかったのに。親父がね、画家だったんだよ。プライドばっかり高くて全然売れない画家だったんだけどね。だから子供の時から欲しい時に欲しいもんが買えるようになりたいなってずっとそう思ってたんだ。今をときめくサチエブランドの副社長じゃない。夢叶えたじゃない。まだまだ夢の途中だよ。いつか世界相手に勝負してみたいんだ。不思議、まだ会ってから1ヶ月しか経ってないのに。僕はもうずっと何年も一緒にいるような気がするよ。え？男ってさ、みんな心のどっかで幻の女性を追っかけてたりするんだよね。お袋だったり初恋の人だったり。君はさ、僕がずっとイメージしてた女性そのものなんだよね。あれ嘘だったの？嘘じゃないよ。私なんかより幸恵さんの方が好きなんでしょ。つまんないこと言うなよ。彼女とは仕事上のパートナーだよ。愛してるのは君だけだよ。信じてもいい？当たり前だ。誰？誰なんだよ。友達？ああ、どうぞ。あなた紹介して。あ、小野田久美さんだ。私たち一緒に暮らしてるの。
剣持さん、あなたより私の方が好きなんですって。サチ、ちょっと待ってくれ。仕事にプライベートなこと持ち込むような人じゃないと思ってたわ。あ、回数間違えちゃったみたい。してください。ありがとう。桃子さんの小説では犯人は誰なんですか？それが難しいのよね。仕事のトラブルか、それとも恋のもつれが原因で事件が起きるのか。なんかありきたりですね。意外と言うわね。男立ての世界だと、男と女の愛を超えた人間の情が一番肝心なとこなんですよね。人間の情、人間としての誇りとか尊厳を守るための山にやまれぬ犯罪。ちょっと待ってね。え？ちょっと待って。誇り、はい、次は尊厳です。ちょっと待って、分かって、ちょっと待って、やむにやまれぬ犯罪。電話。あ、大丈夫、仕事続けてください。はい、あ、はい、あ、繋いでください。あ、もしもし、あ、お父様。え、何、お父さん、あ、どうもすいません。部屋を間違えました。どうもす、え、間違いじゃない？どうかしたの？桃子の部屋に男が。どういうことなんだよ。まさか男とちょめちょめ。ちょめちょめ。もしもし、あんた誰？はい、私、大前田誠一郎でございます。大前田、お前はあそこだよ。まだ桃子と。もしもし、私桃子。お前、あのヤクザの後取り息子と一緒にどういうことになってんだ。え、見た事情は。お父さん、桃子、お前ひょっとしてつけ回されて脅かされてんじゃないのかい？先生、今晩の夕食はこれでよろしいでしょうか？先生、お夕食は？あ、今日は一人でのんびりしたいわ。食事はそれぞれ自由にしましょう。はい。こんなものが。それは。今日はもういいわ。はい、失礼します。
どういうことなんでしょうか。何？先生の部屋に変な写真が。写真？ええ、男の人が道路に倒れて死んでる写真が。死体の写真なんて穏やかじゃないわね。ちょっと手分けして取材を。私は撮影助手を。副社長の方は引き受けます。行き倒れの男引き逃げされる。6月2日午後9時半ごろ、新宿区の御苑通りでアルバイト店員の玉村雅之さん28が溺死体で発見された。失礼。どうも。死体と。雪倒れの男。雪倒れの引き逃げされる。引き逃げされる。もしかしたらこの3人ってこの引き逃げ事件に関係してるのかもしれないわね。そうよ、きっとありえますね。事故をですね、目撃して引き逃げ犯を知っている。それで犯人からは他言無用だって脅かされてるのかもしれませんよ。あ、そっか。引き逃げされたのは玉村正幸って男です。名前まで？新聞記事の名前を見たんです。桃子さんにいいミステリー小説を書いてもらうために僕だって必死ですからね。 ありがとう。どういたしまして。さんは当日司法試験に合格して友達と祝杯を挙げており、道路で酔いつぶれていたとの証言から警察では雪倒れたところをひき逃げされたと。誰かのいたずらかな。いたずらじゃないわ。誰がこんなこと。忘れもしない栄えあるデザイナー新人賞の表彰式の日だった。先輩。はい。表彰式6時半からでしょ。うん。何グズグズしてるんですか。早く着替えてください。はい。うわ、綺麗に仕上がったね。先輩のデザインがいいからですよ。ありがとう。おーい、そろそろ行かないと。あら、二人とも決めちゃって。表彰されるのは幸江先輩なのよ。これ、俺たち二人からのプレゼント。ありがとう。はー、いいなじゃん。わでいた。天にも昇る気持ちだった。いよいよ夢が叶うな。
幸恵さんがデザインした服を僕が仕立てる。経営は俺に任せておいてくれよ。幸恵ブランドを作って一気に売り出すからな。危ない。今回機体の新機が地震事故なんか起こしてみろ。お前の俺たちの将来めちゃくちゃだぞ。やっと青い鳥掴んだんじゃないか。鮫島、俺運転するよ。さあ、ごめんなさい。せっかくのスタートの日なのにみんなの夢を壊してしまう。大丈夫だよ、安心しろ。どんなことがあっても俺たちで幸恵のことは守るからな。バンパーを取り替えるだけで良さそうだ。今週中には治るって。心配ないよ、俺の友達がやってる工場だから。サンキューサンキューな。大丈夫だからな。どうした？どうしよう。ないのブレスレット。え、どっかで落としたんだわ。もしかしたら車から降りた時。いや大丈夫だよ。ブレスレットと事故を結びつけるもんなんか何もないんだから。そんな顔するなよ。大丈夫だってばな。あ、はあ、ブレスレットは見つからなかったが私たちは無事だった。限定でございます。あ、桃子、何？事故？あ、悪いけどお父さんに代わってくれない？はいはい、お父さん。はいはい。あ、お父さん、あのね、調べてもらいたいことがあるの。なんだ？え？交通事故？何やってんだお前。ミステリー小説のいいヒントになりそうなの。お願い協力して。おい、下手なことに首突っ込むんじゃないぞ。危ない目に遭ってからで遅いんだ。いいな。探ってるんだ。
どうしたんだ、こんなとこ呼び出して。いや、ホテルだとあの二人連れに見張られてるような気がして。何なの？これが僕の部屋に。あの時僕が修理に出した車の請求書のコピーです。目撃者は絶対にいなかったはずだよ。だから警察も酔っ払って行き倒れた男が事故に遭ったって処理したんだ。でもあの時のことを知ってる奴がそれを。守るぞ。どんなことしてもここまで築き上げてきたサチエブランド、俺たち守ろうな。変なもんだな、こんなことで三人がまた学生時代みたいに心を一つにするなんてさ。いや、昔の部下にさんざっぱら頭下げてさ、ペコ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 で修理をもらったんだ。ありがとう。さすがですね、お父様は。言っとくのに、あんたにお父さん呼ばわりされる筋合いはないんだ。でもお父様はやっぱり。あの、いいからいいから、あなた悪いけどお茶でも入れててくれないかな。はい。すいません、お父さん、ごめんね、ありがとう。いや、交通課の連中がさ、今頃だってなんであんな事件を蒸し返すんだって言っておかむりだったよ。すいません、事件の起きたのは5年前の6月2日の午後9時半だな。新宿区で歴史隊相手の通報か。被害者はコンビニの店員玉村正幸28歳。検視の結果微量にアルコール検出。お酒飲んでたんだ。試験に合格してお祝いで友達と一杯軽く飲んで、その帰りだったらしいんだ。試験って何の試験？司法試験ですね。28歳で司法試験？大学は？地方の大学を5年前に出たんですね。おそらくバイトをしながら何度も挑戦した末にやっと掴んだ幸せだったんでしょうね。あ、で、ひき逃げ事件の犯人は？結局はお見合い入りでした。目撃者は？一人もいません。なんか手がかりつかめなかったの？いや、それがね。ねえ、捜査上の記録はどうなってるの？ちょっと待ってくださいよ。警察はちゃんと捜査したんですか？いや、それがさ、その頃は警察も人手がなくてね。人手が足りないって。お父さん。おい。はい。なんだお前、バカに態度大きいね。あ、そう、まるで俺が取り調べられてるみたいじゃん。あ、ごめん、熱い夢中になっちゃって。まあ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 、お父様。お父様じゃない。お茶が入りました。どうぞ、して休みしてください。はい、すいません。ぬるいよ。あ、そういえばちょっと気になること聞いたな。何？いや、その被害者には婚約者がおってな、何度も何度も警察に足を運んでたらしいんだよ。婚約者？うん。いや、警察の捜査はずさんだ。ちょっと私の彼は酔っ払って道路に行き倒れになるような男じゃないと。ちゃんと調べ直してくれと、犯人をきちんと挙げてくれと言ってんだ。で、それで、ちょっと待って。あ、これこれが、これ被害者のこの写真だ。これズボンをね。で、ちょうど車のバンパーの高さに当たるところが破けてる。え？ってことは歩いていた時に車に当て逃げされた。行き倒れてるところを引き殺されたわけじゃない。警察の初動捜査のミスだ。その婚約者は一人で現場に行き、目撃者を探してたらしいんだ。死体の写真、新聞記事、もしかしたら婚約者かも。落としじゃなかったんです。事実を暴くために。なんだって？その婚約者がこのホテルに来てるっていうのか。びっくりした。
か？先生、何か心配事がおありなんじゃないんですか？デザイナー新人賞の授賞式の日のことで。あなた何を知ってるの？やっぱりそうなんですね。もしかしてこれ入れたのあなたじゃ？違います。先生がバイトを辞めになってすぐジーンズショップに授賞式の日のことを聞きに来た女の人がいたことを思い出したんです。その人このホテルに来てます。剣持副社長とお知り合いの女の人です。思い出したんです。いらっしゃいませ。お決まりですか？いろいろ迷っちゃって。新人賞を取った君崎幸恵さんってここでバイトしてたんですってね。ご存知なんですか？一夜にしてシンデレラガール、すごいなと思って。私たちも一緒にバイトしてたの自慢なんです。あなたも一緒に授賞式に？いいえ、学校時代からずっと一緒だった剣持さんと鮫島さんの3人で。授賞式の日って車のお迎えが来るって聞いたけど。いえ、幸恵先輩が自分で運転して。幸恵さんが？先生、もしかしてあの人に脅されてるんじゃ？何があっても私先生のことをお守りします。ありがとう。でも大丈夫よ。ひき逃げしたのは幸恵女子。たとえそれが証明できたとしても、どうにもならんのだ。どういうこと？本件の時効は5年。3日前に時効成立だ。そんな理不尽な。それじゃこの世の中は真っ暗闇じゃないですか。それが法律ってもんだ。もしかして彼女、時効が成立ってことを知って自分の手で恨みを晴らすつもりじゃ？そんなこと絶対にさせちゃいかん。その女の部屋何号室だ？あの時は仕方なかったんだよ。君のフィアンセが急に道によろけてきて。だったらなぜ逃げたの？なぜすぐ救急車を呼んでくれなかったの？そしたら彼は助かったのに。今すぐ警察に行って本当のこと言って。今サチェブランドが世界に羽ばたけるかどうかっていう大事な時なんだよ。何でもする。一生かかっても償ってくよ。だからそれだけは。あの日あなたたちはサチエブランドをスタートさせた。でも私の彼は司法試験に合格した日に殺されたのよ、あなたたちに。彼いっつも言ってた、不正は許さないって。だから検事になって不正を暴くんだって。その夢がやっと叶えられそうな矢先、僕に近づいたのは事故のことを知るためだったのか？そうだったわ。最初は本当のことを知らなければ乗り越えられなかった、先に進めなかった。あなたじゃなければいいと思ってた。
彼を殺したのがあなたじゃないようにってずっと祈って。久美、久美、出てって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 。久美、久美、あなた見たくないわ。あなたもあの時の彼と同じ夢を手に入れようとしてる。彼を失った上に苦しめることはできない。先生、デザイナー新人賞を受賞した時の感激をご存じの先生でしたら、司法試験に何度も挑戦してやっと合格した被害者の喜びと、そのフィアンセを慕った久美さんの痛み、お分かりになるはずです。本当のことを言ってあげてください。サチエブランドのファンは先生を見捨てたりしませんわ。清水咲様、どうもありがとうございました。こちらこそありがとうございます。またのお越しをお待ち申し上げております。お世話になりました。ごめんなさい、僕が逃げようってそそのかしたんだ。すまなかった。私も自分が可愛かったの分からなければいいってそう思って逃げたの。やっと掴んだ幸せを
失いたくなくて、それ久美さん一緒に来て、警察に行って本当のこと話して一からやり直すわ。そしたら僕たちもやり直せるかな。ありがとう。行こうか。奥さん、人間の誇りと尊厳、ミステリー小説に書きそうですか？フィアンセの汚名を晴らそうとする一途な思い、そして自分が犯した罪から逃れようとする人間の業、それを小説に書いてみようと思ってる。それはどうかな。どんな理由付けができたとしても殺人は許される行為じゃない。たとえそれが不測の事故であったとしても、逃げたということは憎むべきことだ。天帝でございます。あ、桜田桃子ですか？おります。少々お待ちくださいませ。桃子、電話。またあのヤクザの跡取り息子か？いや、なんとかマガジンって言ってたけどね。え？はい、桃子ですが。はいはい、私の応募作品ですが。私の作品が最優秀作品に？一千万！おやじさん！いやしいぞ。金のことなんか言って。ベストセラー作家の仲間になれ。お嬢さん、もともと才能あったんですよ。トンビが高だね。帰るのか帰るだよ。私だってね、事件の報告書はいつも要領がいいって言ってね、所長からお褒める言葉に預かったんだからな。それで警視総監署腹始まっちゃった。không phải là cùng nhau bước chung con đường mơ ước mai này được cùng nhau trong tay。
願いします。すみません。かしこまりました。お母様、お母様、どうも。すいません、あの今次回作を執筆中で手が離せなくて。次回作すぐ思い切ってきちゃった。すぐ思い切ってきちゃった。Đừng có chỉ mình anh, lòng buồn nhẹ nào quay đi, hai ta bước sang ngang. Dì vẫn xoa đi. Chẳng tin đâu này, nó nhìn cô mà chật tay. Cảm ơn các bạn. すいませんけど、熱いお茶いっぱいいただけませんか。はい、お茶だって。すいません、お母さん、いろいろとご無理を言って申し訳ございません。お嬢さんにお伝え願いたいんです。もう一度考え直して、お前らと一緒になって慣れる男にしてやっていただきたいんです。お母様、私を男にしてください。疲れたって座る。はい、ご主人、また茶柱が立ってますよ。今度は一本です。ハッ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 。先が思いやられるな。